械学習の知識がゼロでも SQL だって一行で AI 予測ができる時代が来たって知ってました？すごくないですか？ Google の新モデル WFM が巨大データ倉庫のビッグクエリに直接組み込まれるんですよ。今までは表を予測するのに調整や再学習で専門家が何時間もかけてたんですが、それが丸ごといらなくなるんです。近日中に AI プレディクトって書くだけの一方で予測が走るようになるんです。機械学習の専門知識いらずって明言されてます。これがポイント。ただ手軽さ重視派と、精度は専門家が調整すべき派で意見が割れてて、その論点や仕組みの秘密は本編で全部解説しています。SQL1 項で予測する方法は、固定コメントの本編で、エンジニアになるなら、うちのチャンネル、